はい、少なり突然の雨ということで、ちょっと釣りしてご飯でも食べて帰宅できればなと思っております。それではちょっと釣りを楽しむかな。よし、来た。よしよし、はい。うわ、雨強くなってきた。うわ、綺麗なヤマメいいじゃないですか。いい。お、やべえ。やべえぜ。飯にすっか。やべえ、雨強くなってきた。逃げろ逃げろ。雨やべえ。雨やべえ。雷やべえ。あ、よし。やべえ。
おうまっ。はい。熱い。うまっ。哇！